はい、どうもこんにちは、スパイクマイスターの小平です。今回手入れするスパイクはこちら、ナイキのサッカースパイク、ファントムベノムエリートでございます。で、もう廃盤になっちゃってるスパイクなんですけども、動画のコメント欄とかのリクエストでファントムベノムの手入れ教えてくださいっていうコメントが結構来てたんで、まずはファントムベノムやって、その後ファントム GT とか、であと他のメーカーのスパイクとかも手入れいろいろやっていきたいと思ってますんで、で今回はこのファントムベノム、ファントムベノム僕大好きなスパイクで、今でもねよく履いてるスパイクでございます。でこう見てもらった通り、ちょっとぬかるんだ土グラウンドで使用した後にこう土でドロドロになった状態のファントムベノムと、あとは黄色なんですけども、人工芝の黒い汚れががっつりとついている状態のファントムベノム、土で汚れた状態のファントムベノムの手入れと、あとは人工芝で使って黒く汚れてしまったファントムベノムの手入れ方法、2パターンご紹介していきたいと思います。でまずは土グラウンドで使った後のファントムベノムの手入れの方法やっていきます。でまず最初のポイントとしては、中敷き、インソールを取り外しましょう。インソールに穴が開いてないかとか、あと中も見たりとかして、アッパーの中の状態とかもチェックしてっていうところをまずやっていくってところですね。でファントムベノムの場合はシューレース全部取り外すとまた通すのにかなり手間がかかるんで、まあ、紐はちょっとこのままにしておきましょう一旦、はい、でここからまずはこのソールについた汚れっていうのを落としていきます。まずは100円均一ショップで購入したブラシ使っていきます。でちょっとこう水を出しながら、あとはこの水当てながらこういう感じで下にって感じ、まあ、ここら辺はいつも通りですね、ソールの汚れに関しては。で結構このスタッドの根元とか土の塊とか残ってたりするんで、そういうのもこうブラシで、あとはもうひたすらゴシゴシやっていくって感じですかね。というわけでこんな感じで、まあまあ綺麗になったかなと思うね。まあこの段階ではこれぐらい泥汚れ落としとけば大丈夫かなって感じだと思います。はい、なのでもう片方もやっていきます。ソール高速部はちょっと汚れがこびりつきやすい感じだな。よし、こんなもんかな。いいでしょ。はい、こんな感じで綺麗になりました、ソールね。はい、でアウトソールは綺麗になったんですけど、まだアッパー側がちょっと汚れてたりとか、土の汚れがまだついてる状態なんで、今回使うのがこちらも100円均一ショップで購入した、まあ、万能クリーナーシートというか、まあ、ウェットティッシュですね。はい、まあ、でもあと普通に水をつけて絞った雑巾とか濡れタオルとかでも問題ないです。でアッパー汚れてる箇所をこうやってウェットティッシュとか濡れタオルでこうやって拭いていくって感じの流れになります。拭き落としていく感じ、楽でしょう。で結構力強めにこうガーってやってもアッパーの耐久性は割としっかりしてるんで、あの問題ないです。カンガルーザーとかだとね、こうやってゴシゴシやるのはちょっと気が引けますけど、ファントムベノムの場合はもう全然こうやってやっちゃってもらって問題ないです。でこのスーシュロゴとかも結構土汚れついてますけど、ここもこれでやったら、まあ、おまかには綺麗になるでしょう。ちょっとここだけ汚れ残っちゃってます。ここ後で激落ちくんとかでやれば多分綺麗にできます。ここファントムベノムエリートの場合はニットの表面にフィルムがあるエリアっていうのが広いので、もうアッパー全体基本的にこのウェットティッシュだったり濡れタオルでゴシゴシしていくだけで大体の土汚れはきれいにすることができます。結構ね楽ちんなんですよね、ファントムベノムの場合は。そんなに難しい、まあ、ここだけねちょっと後であのちょっと手強い部分もありますけど、このアッパー全体に関しては手入れはそんな難しくないですね。普通の人工皮革スパイクの手入れをするときみたいな感じでこうやってゴシゴシやっていけばいいだけなんで、あとこのブレードフィンガーレリアがちょっとまあ面倒くさい感じもありますけどね、あのちょっとこうデコボコしてるんで、でもまあそこも本当にこうやってやっていけばいいだけではあるんで、ブレードフィンやるときはこう横かな、横にこうやっていく感じ、こうやって落ちていくでしょう。結構綺麗になったかな。はい、こんな感じでございます。こんな感じですね。
アッパーの汚れ落としはいい感じにいけたんではないでしょうか。でこのニットむき出しのエリアっていうのはウェットティッシュでこうゴシゴシやってもちょっと汚れは落ちない傾向があるので、ここはまた家に帰ってからあの石鹸とか使って汚れを落としていくという流れになるので、この外の手入れの段階ではまずはアッパーとソールの汚れを大まかに落としていくっていうのが手順になります。はい、というわけでお家の中に戻ってきました。ここからはレースカバー部分と一体化フライニットの終端部分、ここの汚れ落としやっていきます。ここはニットがむき出しになっているので汚れがつきやすいです。で手順としては、まずバケツとか、まあ、スパイク手入れ用の洗面器とかあったらそれにまあ水を張ります。そしてシューレースをこうやってほどきます。はい、シューレースをほどいていきます。でポイントはシューレース全部抜き取るのではなくて、このねシューレースが露出しているエリアまで抜き取るっていう形にしましょう。まあ、シューレース全部抜き取ってもいいんですけど、後々また戻すのにかなりこれが手間がかかるんで、まあできなくはないんですけどね、まあ面倒くさい作業がめちゃくちゃ増えるんで、ここまでだけシューレースをほどけば大丈夫です。この状態から、このねニットがむき出しになっているエリアありますね、水とかお湯に浸す、こうやってここから次の手順としてはこのニットの部分に石鹸を塗り込んでいったりとか、あと今回はいつものウタマのクリーナーの泡タイプちょっと見つけたんで、これをニットの部分にクリーナーをこうやってちょっと多めに今回やりました。で、まあ、スパイク手入れ用の歯ブラシとかありましたらちょっとこう水つけてっていう感じ、こういう、まあ、もうニットスパイクの手入れの方法とか僕も動画でめちゃくちゃ解説してるんで、これでやっていけば大丈夫です。でシューレースをねここまで抜き取ってることによって、ここのニットがまあ、手入れしやすい状態になってくれてるんですね。こういう風に歯ブラシでゴシゴシしやすい状態になってる、まあ、これがポイントですかね。これがシューレース通った状態だとこうゴシゴシしづらかったりするんで、あとは優しくゴシゴシしていくっていう流れになります。結構この中とかもね汚れてますね。ニットで歯ブラシゴシゴシする時のポイントとしては強く擦りすぎないってことですね。あくまでも優しくやること、力任せでグリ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 やっちゃうとニットがほつれたりとかしてしまうんで、加減を自分で見極めながらやっていくのが大事なポイントになります。でこう適度にゴシゴシやったら泡が浮き出てくるんで、そしたら水につけてちょっとこう揉んであげて泡とか汚れを軽く洗い流すっていう作業で、まだ汚れ残ってるんで引き続きまたゴシゴシしていく。でまた泡とかが浮き上がってきたらそれを洗い流す。でまたブラシとかでゴシゴシして泡とか汚れを浮き上がらせて、またそれを洗い流すっていうの工程を3、4回とか、汚れがひどいとそれを4、5回繰り返すと徐々に汚れは落ちてきます。OK でしょ。はい、はい、でこれで汚れ落としは完了したので、あとは中に新聞紙を詰めてあげたりとか、シューズ用の乾燥剤があるのでそれをこうやって入れてあげて、まあ、アッパーの型崩れも防止しつつこの乾燥剤で中の乾燥をやっていく。あと僕の場合は自動のシューズ乾燥機持ってるのでそれで乾かしていくっていう流れになります。はい、そして人工芝で汚れた方の手入れ、今回手入れするこの黄色いやつは友人からお借りしてきたものなんですけども、かなりね手入れを怠ってたようでして、もうアッパー全体に人工芝の黒い汚れがかなりこびりついちゃってるんで、ここまでもう黒い汚れがひどいともうこれはもう激落ちくんでひたすらゴシゴシやっていくしかないかなって感じだと思います。激落ちくんスポンジを手に持ちやすいような大きさにカットして、そしてスポンジに水をつけて適度に絞る。でその状態であとはひたすらゴシゴシ、人工芝で使ってうっすらと黒い汚れがついてるっていうか、その汚れの度合いがちょっと軽い場合は、まあ、ウェットティッシュとか濡れタオルでゴシゴシするだけで割と簡単にきれいになるんですけども、ここまで人工芝のね汚れがひどくついちゃってる場合はもう激落ちくんでひたすらゴシゴシのところで、いやもうねここからはねもう根気の勝負ですかね。汚れがついてからかなり放置された状態なんで、
そこまでがっつり放置しちゃうと、あの汚れもね、なかなか綺麗に落ちづらかったりするんで、まあ、サッカースパイクの手入れは定期的にねやっていくっていうのがいいと思います。はい、結構長い間ほったらかすともう汚れがね落ちなかったりするんで、どんだけ頑張っても、はい、なるべくこまめに手入れやっていくっていうのがねいいんじゃないかなと思います。はい、でもう最後の方になるとね指とか痛くなっちゃったりするんですけど、もうそこはもう慣れていくっていうかしかないと思います。もう本当にここまでひどいとね、はい、なのでもうひたすら激落ちくんメラミンスポンジでゴシゴシって感じで綺麗になります。で人工芝で使っても一体化終端とか後部分のところが、ちょっと黒い汚れがこのむき出しニット部分につくと思うんですけども、そういった時にもさっきの手入れ方法と同じようにあの石鹸塗り込んでもらって歯ブラシでゴシゴシでまた洗い流すっていう工程をやってもらえば、まあまあまあ綺麗にはできます。はい、はい、というわけでファントムベルムエリートの手入れやっていきました。土グランドで使って土汚れがついていたファントムベルムをしっかりと綺麗にすることができました。そして人工芝で使った方のファントムベルムの方も、もう全体に真っ黒い汚れがついてましたけども、激落ちのスポンジでまあまあ綺麗にできたんじゃないかなと思います。はい、というわけで、まあ、今回はファントムベルムの手入れでしたけども、これからまた続々といろいろなサッカースパイクの手入れ方法こと細かく解説していきますので、チャンネル登録高評価の方もぜひよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。スパイクマイスター小林でした。